朝起きるとテーブルに朝食が並んでいる。目玉焼きとトースト、いつもと同じ。お腹いっぱい食べたあなたは家族に行ってきますと言って学校に向かう。おっと、ゆっくりしてたら遅刻しそう。走ってなんとか教室に着いたあなたは喉がカラカラで、カバンから水筒を取り出して飲み干す。夕方、家に帰ったらなんだか熱っぽい。病院に行ったら風邪だと分かり、もらった薬を飲んだら少し楽になった。誰にでもあるこんな当たり前の日常が、もし当たり前じゃなかったら。あなたの住む世界の隣では食べ物が食べられず飢餓に苦しむ人がいる。あなたの住む世界の海の向こうでは戦争や紛争で校舎が壊され勉強ができない人がいる。あなたの住む世界の反対側では安全な水が飲めずに病気にかかる人がいる。そしてあなたが住む世界にも具合が悪いのに病院に行けず我慢するしかない人がいる。私たちが人として生きる同じ世界で何十億人もの人がずっと後ろに取り残されている。そんな世界から悲しみを取り除こうと人として生きる権利を守ろうとする目標がある。 SDGs。 人権とは平等な世界を目指すための羅針盤。その世界はどこか遠くにあるわけじゃない。私たちのすぐそばにある。なぜなら私たちの生きているこの世界はすべてつながっているから。誰一人取り残さないために私たちには何ができるだろうか。それは自分の中にある人としての権利を知っていくこと。やがてそれは不平等にあえぐ世界に終止符を打つ鍵となる。さて、これから私たちは人類における共同の旅路への第一歩を踏み出します。人権って何から学べばいいのかわからない、そんなイメージをお持ちかと思います。でも大丈夫。今日はヨーロッパのスロベニア共和国から世界に広がったある教材を取り上げながら話を進めていきたいと思います。ここにイラストが描かれた13枚のカードがあります。Our Rights、 私たちの権利と名付けられたこのカードは、子供たち一人一人が持っている人としての権利を学べるようにと世界各地で推進されている教育ツールです。それぞれのカードには子供たちが持つ権利、そしてそれを表すイラストが描かれています。このプロジェクトはスロベニア共和国が開発、2005年に完成し、現在では24言語に翻訳され27カ国もの国々で学び親しまれてきました。教材を実際に使用した世界各地の多くの教員が教材について非常に効果的であると報告しています。さて、このカード、一体どんなものなのでしょうか。早速中身を見ていきましょう。ここに描かれた6人の子供、食事や水分を取りながら成長する様子が描かれたイラストにはこのような言葉が添えられています。私たち子供は生命、生存、発達への権利を持っています。私たちは成長に見合った食べ物ときれいな飲み水を得る権利を持っています。人間が生きていく上で欠かすことができない食事、私たちには栄養のある食事をとる権利が備わっているのです。それでは皆さん、このイラストを題材にディスカッションをしてみましょう。
成長期にあたる子供たちにとってはどのような食べ物や飲み物が必要でしょうか。そしてそれは誰が責任を持つべきことなのでしょうか。その他に皆さんがこのイラストカードから読み取れる権利には何があるでしょう。まずは自分でノートに書き出して周りの人と話し合い、いろんな意見を聞いてみましょう。続いてはこのカードです。世界のあらゆる場所で自分のパスポートを掲げている子供たちが見えます。みんな赤ちゃんとして生まれた時から名前を持ち、市民として公共施設を使ったり住む場所があったりしています。ですが皆さん、世界には名前がない子供、もっと言えば生まれたことすら証明されていない子供たちがいることを知っているでしょうか。この子供たちは社会に認知されないことで身分証明書が持てず、学校にも行けません。病院に行っても保険が適用されないなど、その他多くの困難にさらされています。国籍のない子供たちが権利を享受できる社会にしなければなりません。それでは皆さんのグループの中で自分自身のアイデンティティの一つとして持っている名前をそれぞれ紙に書き出してみましょう。そしてもし自分に名前がなかったら、また自分自身に国籍がなかったら、一体どんな不利なことが起こっているでしょうか。それではグループの皆さんと話し合ってみてください。このカードで子供の権利を学ぶために様々な創意工夫を凝らすことができます。まずはグループの中で皆で声に出して読んでみることもいいかもしれません。一つ一つのイラストカードを見ながら、これは自分の一日の生活の中でどの場面で適用される権利なのかという観点で考えると、身近なこととして捉えることができることもあります。自分の意見を紙に書くことも効果的です。皆が一つのカードに対して感じたこと、例えば教育の権利と一言で言っても、教育はなぜ大事なのかを皆で付箋に書いて黒板に貼っていくという方法もいいかもしれません。またそのカードにあった新聞記事のニュースなどを題材にしてもいいかもしれませんね。いろんな意見を皆で見合いながらお互いで質問し合うことで、より理解が深まる場合もあります。大事なことは違う意見も理解しようと努力することです。これはお互いの人権を尊重することにもつながります。未だ繰り広げられる紛争や差別など、私たちが住む世界は大きな混乱の中にあります。このカードが描く13種類の権利のうち、あなたは生活の中でどれだけの権利を実感することができているでしょうか。そして世界に目を向けたとき、自分が持つ権利を享受できていない人々がどれほどいるかを知ることができたでしょうか。どうか自ら持つ人権は同時に他の人々が持つ人権であることを知ってほしいと思います。そしてそれは子供たちだけではなく大人にも同じことが言えます。すべての人間が平等であり権利を有していること、それらの権利は尊重されなければいけません。グループでの話し合いや意見交換を通じて自分、社会、そして世界に目を向け、人権とは何なのかを学べる機会になることを願っています。